こんにちは、お片付け研究室チャンネルの P です。今回は空き箱はさようなら、収納グッズを揃えていく極意というテーマについて、小西さよさん著、さよさんの綺麗が続く収納レッスンをもとに考察していきます。この動画を見ることによって収納グッズを賢く選び活用する方法について学ぶことができます。それでは早速参りましょう。突然ですが、頑張って収納場所を作ったけど家族が元に戻してくれない、形や色が違う収納ゾーンがごちゃごちゃ主張してすっきり見えない、もしそんなお悩みを抱えた方がいたら、あなたは何とアドバイスしてあげますか？今回ご紹介することを実践していただくと、家族が片付けやすい収納のルールが生まれ、美しく見た目にすっきりとした収納スペースを維持することができるでしょう。それでは具体的な方法を解説していきます。一言で言うと、収納グッズは敷き詰めず焦らず揃えていくです。今や100円ショップや安価なインテリアショップに行けば、収納グッズは本当にたくさんの種類が売っています。ネットや SNS ではそれらの商品を使って収納を実践している人がいて、安いしこんなに手軽なら私もやってみたいと衝動買いに走る。これだとお部屋の収納はうまくいかない確率の方が高くなってしまうでしょう。ここでは収納グッズを活用し、美しく機能的に空間を維持する方法についてポイントを3つに絞ってみました。投資して高品質な収納アイテムを揃えよう。収納グッズ購入前の5つのステップ。ゆとりある空間セレブを意識しよう。ここからさらに詳しくこれらを一つ一つ解説していきます。その前に一旦 CM です。出張買取のアシスト、使わないけど捨てられない、どうやって手放そう。アシストでは海外への寄付活動として使ってくれる誰かにお届けしています。方法は段ボールにお品物を詰めてアシストに送るだけ。また使ってもらえるなら嬉しい。詳細は概要欄をチェック。投資して高品質な収納アイテムを揃えよう。まずはじめに、投資して高品質な収納アイテムを揃えようについて解説していきます。本書では著者の収納にまつわる経験に基づいて収納のコツが書かれています。今では収納マニアの著者でも最初は様々な失敗を繰り返してきました。ここでは著者がそんな失敗から学んだ方法をご紹介します。まず著者は、可愛いから丈夫そうだからと取っておいた空き箱、瓶、または100円ショップなどの安価な収納グッズで家の中の整理整頓を試みました。しかし、それらを組み合わせて物を収めた空間はサイズ、色、素材もバラバラ。収めたいものにフィットしたサイズにはならず、とても美しい収納にはなりません。あまりコストをかけずに何となくな理由で揃えた収納グッズでは、取り出しにくい、片付けにくい、片付けが持続しないと気づいた著者。最終的に、収納グッズは投資と考えて納得できる高品質なもので揃えるという答えに行き着きます。はじめは多少お金がかかっても、良い収納グッズにはずっと綺麗な状態が続くだけの効果があるのです。著者はさらに、高品質な収納グッズを揃える際、3つのマイルールを決めることで空間に無駄がなく見た目の統一感が出ると提唱しています。1. 色。収納スペースにあるアイテムの色が点でバラバラだと、目がチカチカとして片付いた印象を与えにくいものです。引き出しの中、扉の中もインテリアと同じ色、同系色を用いて統一感を与えましょう。 2. 素材。一番のおすすめはプラスチックやスチール製の丈夫でお手入れしやすい素材。また、収納する内容によっては調湿機能に優れた木製グッズを取り入れることも良いでしょう。3. 形。無駄な空間を作らないために直角の容器がおすすめです。また、押し入れクローゼットなど縦の長さが広い空間では上に重ねられることが重要です。以上のことをぜひ参考にして収納グッズを選んでみてください。収納グッズ購入前の5つのステップ。続いて、収納グッズ購入前の5つのステップについて解説していきます。収納グッズを買うだけで部屋が綺麗になるかと思いきや、間違ったアイテムを揃えてしまえば整理整頓の手間ばかり増えてしまいます。ここでは本書で紹介されている収納グッズを買う前に行いたい5つのステップをピックアップしてみました。 1. 整理する。どんな収納グッズを使ってもそこに入れるものの数が多すぎたらすっきりしません。収納のことを行う以前にまずは整理。整理とは、物を捨てることではなく好きなものを選んで残す作業です。
一つ一つ必要なのか確認し、残ったものだけを収納スペースへ回すようにしましょう。2. グルーピングする。使いやすく収めるためには同じ用途のものをまとめることです。ガムテープ、紐、ハサミのような梱包セットなど、一緒に使うものが一度で取り出せるようにまとめて収納するグルーピングを意識してみましょう。3. 物の定位置を決める。どこに何をしまうかと物の定位置を決めましょう。例えば、子供は玄関から帰ってきて靴を脱いで手を洗いに行くなど、この時大事なのは住む人の動きの流れである動線を意識することです。物の置き場所を決めるポイントは、使う場所の近くに収納場所を設けることです。4. 仮置き。物の定位置を考えたら、仮の住居を与え、しばらくその場所に物を置いた状態で暮らしてみましょう。自分にとっては最適でも、家族にとっては使いづらい場所など、後からわかる場合があります。試験運転の期間のように、仮置きした場所でも整理整頓が滞りなく行われるか試してみてください。5. サイズを測る。これらの工程を経て、ようやく収納グッズの購入準備です。そのためには、収納するもののサイズを測ることが欠かせません。収納グッズはサイズが1ミリ違うだけでも無駄になりがちなので、購入前にしっかりサイズを測りましょう。ゆとりある空間セレブを意識しよう。最後に、ゆとりある空間セレブを意識しようについて解説していきます。物を収めたいがために引き出しの中、冷蔵庫の上、扉の中など物をギチギチに詰め込んでしまっていませんか？物が余裕なく詰め込まれている状態だと、いざ物を取り出すときに周りの物が一緒に落ちてきたり、何かと取り出しにくいものです。最低でも指が入る程度の空間は作りたいもの。よって収納で大切なことは、隙間なくきっちり収めることよりも取り出しやすく収めやすいことです。本書では空間セレブな収納という考え方をお勧めしています。ちょっとの空間でも節約したい気持ちはわかりますが、取り出しやすく片付けやすいために必要な空間は、むしろ余裕を持って作ることがお勧めとされています。空間セレブを維持するためには、持つものを最小限に抑えておくことも欠かせません。空間セレブを目指していれば、自然と家の中にあるものを厳選する習慣が身につくことでしょう。では最後にこの動画の考え方をまとめて振り返っていきます。まず、収納グッズは衝動買いに走らず、下準備をしてから高品質なものを購入しようということ。そして空間にゆとりを持って長く使える収納スペースを作っていこうということでした。便利だからとなんとなく収納グッズを購入する前に、それは暮らしの中で本当に必要なものなのか取捨選択してみる。そうして厳選された収納グッズを使用していくと、綺麗な収納も叶い、空間にゆとりが生まれるということが分かりました。必要なものが使いやすい場所に収納されている住まいは、使った後も必ず元に戻す習慣を生み出してくれるということですね。他にも収納グッズの選び方についてたくさん掲載されていますので、本書をきっかけに収納を見直してみてはいかがでしょうか。以上で、空き箱はさようなら、収納グッズを揃えていく極意の解説は終わりです。概要欄に今回ご紹介した本のリンクを貼ってありますので、チェックしてみてください。お付き合いいただき、ありがとうございました。このチャンネルでは、お片付けに関する本を紹介しながら、お片付けが暮らしや人生にどのような影響を及ぼすのかを研究し、お片付け上級者やお片付けのプロに役立つ情報を配信していきます。気に入っていただけたら、チャンネル登録やいいねをいただけると嬉しいです。また、このチャンネルの運営会社アシストでは、公式 LINE のご登録をお待ちしております。お片付けや出張買取などのご依頼がスムーズに行えるほか、有益な情報もお届けしています。詳しくは概要欄のリンクをチェックしてみてください。それじゃあまた次の研究動画でお会いしましょう。バイバーイ。